日本神奈川県横浜市港北区北新横浜北新横浜は神奈川県横浜市港北区の町名。現行行政地名は北新横浜1丁目及び北新横浜2丁目。住居表示未実施区域。東端から南端にかけて鶴見川が流れる中積平野であるが、西端は玉丘陵にかかっている。交通網としては中央部を南北に 横浜市営地下鉄ブルーラインと、区内新横浜線が通るほか、南北に、神奈川県道13号横浜生田線、首都高横浜環状北線の新横浜 IC が建設されている。西から北にかけて日波町、東で大倉山、南東で篠原町及び新横浜、南で鳥山町、南西で小づ町と接する。面積は以下の通りである。 もともとは、日波町の一部であったが、再開発が進行し、住宅地や商業施設が建てられたため分割された。また、町域内に所在する、横浜市営地下鉄ブルーラインの北新横浜駅も、新横浜北駅からの駅名変更が行われた。鶴見川を挟んで、新横浜の北側にあるため、北新横浜となった。 2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。横浜市営地下鉄ブルーラインが通り、北新横浜駅や横浜市交通局新は、 車両基地が存在する。東急バスと横浜市営バスが当地を通っている。東急バスの北新横浜駅停留所があるが、本数は少ない。ブルーラインと並行して、区内新横浜線が通っている。この地域に、学校は存在しないが、隣の日波町には存在しており、学校区としては、各々の学校区に属する。私立小中学校に通う場合、 学区は以下の通りとなる。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。